毎年梅雨の時期に楽しむことができるジャカランダの花。世界三大花木である南米原産のジャカランダの花は、道の駅南郷と亜熱帯作物市場を中心に見ることができるんです。5月26日からジャカランダ祭りが開かれている道の駅南郷と井上酒造がコラボをした焼酎が日南市内で販売されています。コラボしたきっかけについて話を伺いました。こういう素晴らしいイベントがあるにもかかわらず、なかなか関連するお土産商品っていうのがなかったもんですから、なんとか作れないかなということで、地元の井上酒造さんと一緒に今回作りました。コラボ焼酎、その名もジャカランダの誘惑。焼酎には宮崎名水21銭の湯原湧き水を使っているそうで、ラベルの裏を見るとジャカランダがガラス越しに揺れているようです。味は芋焼酎でありながら爽やかです。すっきりとして飲みやすいです。焼酎は日南市内の酒屋やインターネットでも購入ができますよ。今年はジャカランダの花とともに焼酎を味わってみてはいかがですか？